南ポロ町は北海道空地総合振興局管内南部にある町。長く過疎地域に指定されていたが、1990年代に札幌市のベッドタウン化が進み、人口が5000人台から9000人台まで急増した。地名の由来は、もともとはアイヌ語で湾曲して緩やかに流れるところを意味するポロモイ。石狩川の湾曲部を指している。当時は漢字で、 ホロムイと表記されていたが、現在の岩見沢市に同名の地名があって紛らわしいため、調整志向の際に南ポロとなった。空地総合振興局南部に位置する。ホロムイ原野が広がっていた土地を開拓者が、5番路目上に農地整理した田園地帯である。川に囲まれた平地で、西を千と川、南東を旧夕張川、北を夕張川が流れる。 平成の大合併にあたっては、江別市や北広島市との合併も模索した。2003年7月に、ユニ町、栗山町と山町で合併協議会を設置して合併を協議し、新市名を公募に基づいて東札幌市に決定。2004年11月には合併協定書に調印した。しかし、長沼町が合併協議に加わらなかったため、南幌町は、 飛び地となることもあり、同年10月に南ポロ町で行われた住民投票の結果では合併反対が多かった。この結果を受け南ポロ町議会は合併関連議案を否決し、南ポロ町は合併を断念、協議会は2005年3月に解散した。その後2008年5月から2008年12月に同じ山町での合併検討協議会が設置され、 法定協議会への移行を行うか検討すると、している。町長、大崎佐賀市議会、定数11地方債現在高97億6609万円地方債等の、残高地方債等の合計150億8385万円2016年現在、鉄道は通っていない。札幌市内主要ターミナル、江別駅、北広島駅などからバスを利用する形となる。 かつては、夕張鉄道が走り、万水駅と南ポロ駅があったが、廃止され、跡地は広域農道となっている。登録有形文化財。ありがとうございます。